カンタル県のグランバルコ、オーベルニュの歌は、ジョゼフ・カントルーブが1923年から1930年にかけて、故郷であるオーベルニュ地方の民謡を、還元楽伴奏歌曲の体裁に編曲した歌曲集である。ソプラノ読唱で歌われることが圧倒的に多いが、ジェラール・スゼもレパートリーに入れていた。歌詞は、オック語のままである。最初の録音は、 抜粋版ながらも、早くも1930年に、マドレーヌ・グレーの独唱によって行われ、初の全曲録音は1962年頃に行われたダブラツ版である。1905年頃のカントルーブ・オーベルニュの東南端の産地、アンノネに育ったカントルーブは、パリに上京して、バンサン・ダンディに指示。 ダンディ風の色彩感豊かな還元楽曲を得意とするようになるとともに、早くから故郷の民謡の収集、研究に励み、1907年にオーベルニュコーチケルシーコーチの民謡を発表、その後も5つの農民の歌、俗農民の歌、オーベルニュコーチの宗教家などを観光し、オーベルニュからバスク地方にかけての南仏一帯の民族音楽の ケニーと目されるようになった。そのカントルーブが1924年に発表したのが、この、オーベルニュの歌である。オーベルニュ地方の民謡は、歌謡だけのグランドと踊りを伴うブーレーからなり、羊飼いか貧しい農民、特に前者の生活を主題とするものが大半を占める、点に特徴がある。原曲は、羊飼いの笛や、ハーディガーディ、 バグパイプといった単純な楽器を伴奏とするが、カントルーブはその特色を残しながらも、上述したダンディの影響の下、色彩感あふれるオーケストレーションを施して、編曲している。ピュイドドーム、ラルース世界音楽辞典では、地方の豊かな民衆音楽の収集という点で、中央ヨーロッパでバルトークが行ったものに被験される。フランスでは、稀な試みの一つである。 カントルーブは、フランス各地の民衆音楽集を発表したが、ここでは、本来単旋律で、全音階的な民謡に、簡潔で古風な戦法的な火星付けではなく、ドビュッシーに近い複雑で洗練された処方によって、伴奏をつけていると解説している。浜田茂雄によれば、本作の還元楽には、大変適切な楽器用法、 筆致の確かさを備えた美しいものである。中略半音開封の動き、不協和音などのアイディアが随所に散りばめられて効果を上げる。オーベルニュ地方の風向そこに伝わる歌の魂がカントルーブという音の詩人の感受性を通して生き生きと再現されているのである。この意味でオーベルニュの歌は単なる雇用の編曲ではなく、 立派な創作として賞味できるだけの内容を備えているのである。初演は1924年のコンセールコロンヌの演奏会で同年にユージェル社から最初の2週が出版され、少し遅れて第3週が1930年に第4週が死の2年前の1955年に第5週が出版され、全27曲の構成となった。 ビッグを流れる、セール川中でも第一州の、バイレロが名高く、第四州の、ボッカは、バイレロに関連付けられている。野原の羊飼いの乙女、ラペース・トゥーラ・オスト・キャンプス、ロット県、ベニアック地方のミニオー。バイレロ、バイレロ、カンタル県、ビッグシュルセール地方のミニオー。三つのブーレ、トロワブーレ・イズミノミズ、LAIO、デラゾ・コーベルニュ地方のカンタル県。 クイビオランはコランドレスのブーレー。どこに羊を放そうか、ウンド、オノレンゴールダ、カンタルケンオーリアックのブーレー。あちらのリムーザンに、オブル、ディンルーリムジー、カンタルケンモール周辺で祭日に歌い踊られる、ブーレー。オーベルニューの夕暮れ、ピュイドドームからの眺め羊飼いの乙女、パストラーレ、アントゥエの、エルアントゥエーの羊飼いの乙女と若旦那ラペーストロレッタ。 イールーチーバリー捨てられた女、ラデーライサード二つのブーレ、ドゥ。ブーレ私には、恋人がいない、エヌアイパイエウデミーオウズラ、ロカルハプロンジュカンタルさんの牛つむぎ女、ロフィーレール草原を通っておいで、パッソペルプラットオーベルニュー地方の典型的なグランド。セムシ、ルーボース、コモリウタ、ブレゼローラ女房持ちは、かわいそう、マローラスチュー。 オウのフェンのミラベル教のほとりで、ジョーエル・パウント、D ・ディー、ミラベルオイ・おい、あやい、おい、え。子供をあやす歌、ポア・エル・アン・ファン・チュー、チュー、チャツ、チャツ・ボッカ、パストラール格好・カッコルー・クー・カット・オーベルニュの風景向こうの谷間に、オブル、ディン・ロ・コンバロ、オーベルニュコーチの収穫の歌。私が小さかった頃、クアン・ゼット・エロ、ペチ・トーネ・オーベルニュ定地の歌。 あっちの岩山の上で、ラ、オー、シュールルロシェ・オーベルニュコーチの民謡。オー、ロバニマグサを、オヤリ、エイチえ。ベーラ・ゼット、ワイダウフェ。オーベルニュ定チのブーレー。羊飼い娘よ、もしお前が愛してくれたら、ポストロ、セツエムアモ、オーベルニュコーチのつむぎ歌。おいき、犬よ、おいき、t エ、lcot エ、オーベルニュコーチの牧場の歌。 一人の綺麗な羊飼い娘、ウノジオンとポストロ、オーベルニュコーチで歌われるリグレ。みんながよく言ったもの、ルージジオ b エ、オーベルニュコーチのブーレー。オーベルニュの歌は、標準的なレパートリーに定着しており、多くの女性歌手が録音してきた。BBC ラジオさんは、ドーンアップショーが録音したエラート版を推薦している。ありがとうございます。